こんばんは。ただいまからストレッチ。ローラーでストレッチね。何？ローラーね、ストレッチ。ローラーストレッチ、これね。お見せします。イエス。痛い痛い。じいちゃん頑張れ。3、4、5、6、1、8、9、ああ、あえら、助けて。